プロレス時代は数々のベルトを手にした、地球に来たマイティ井上ですけれども、全日本プロレスに来て、一旦山さん、レスラーというのはベルトから離れますと、その後再び挑戦するというチャンスというのはなかなか難しいんですが、努力の甲斐ありまして、あの NWA インターナショナルジュニアヘビー級のチャボ・ゲレロへの挑戦権を得た、これはもう努力の賜物ですね。そうですね、まあ、はっきり言って一旦ですね、ちょっと力が落ちた人っていうのはなかなか這い上がってくるの難しいですよね、はい。まあ、その点でね、井上選手というのはなかなか若い選手がですね、見本にすべき点を持ってますね。それとやはり井上選手というのは一種独特の個性がありましてね、まあ、一目で、それと分かる具合とこ言いましょうか、まあ、味のあるところが見えますね。そうですね、まあ、新規一転、昨年は、結婚いたしまして奥さんをもらいました、このマイティ井上選手であります。果たして念願の NWA インターナショナルジュニアヘビー級のこの大きなベルトを手にすることができるでありましょうか。ベテランマイティ井上の奮起を期待したいと思います。さあ、グランドでの熱っぽい展開になりました。グランドでの展開になりますと、高校時代アマチュアレスリングで国際にも優勝したことがあります、プロ三沢光晴、持ち味を発揮いたします。今のところね、三沢選手は何か淡々と攻めてるという感じですね、はい。まあ、どこできっかけをつかんでいくかですね。むしろ非常にエキサイティングな動きを見せているのは井上選手の方ですね、はい。まあ、試合の前にはこの三沢選手は今日はベテランの井上さんとの試合ですから本当に初心に帰って胸を張りますというふうに言ってたんですが、勝負が始まりますと堂々とベテランに越してやってますね。そうですね、むしろ感情を表に出さずにですね、はい、非常に力で頑張ってますね。そうですね、先輩を追い抜き追い越すためにはこういうベテランから、ファンの前でピンフォールあたりを奪いますと自信にもつながります。さあ、この三沢、おっと右に抱いた、さあこれはワンハンドのバックブリーカーです。うまいですね、一つ一つの技がですね、非常にどしっとこう来る感じですね。完全に三沢のやる気を、止めました。そしておっとダブルアームスープレックスの姿勢から前に叩き落としましたね。そうですね、ひねって前に落としましたね。そうですね、あれもちょっとネーミングしにくい変わった技ですね。今度はバックからの攻撃であります。マイティ井上、本当にベテランになりました。そしてまたなかなか若手の間からも、先輩先輩というふうに立てられます。マイティ井上選手、リングを離れますと後輩の面倒見がいい選手ですね。そうですね、なかなか人情家でもありますね、はい。まあ、いろんな面でねこの人は参考にすべき点が多いと思いますね、はい。そしてまたいわゆるレスリングバカで、もう話の内容というのはもうレスリングの話ばっかりですからね。しかしやっぱり今日はいろんな技を出してみてですね、くれますね。見事な技を展開するマイティ井上です。いやいや三沢光晴がいわゆる自己のペースをつかめません。若手同士の活躍ですと、そのいわゆる12本のロープを自由自在に操る三沢光晴でありますが、立体殺法がなかなか発揮できません。そうですね、ただねスタミナの上ではねまだ井上選手がだいぶ使ってたのに対して三沢選手はまだあまり使ってませんね、はい。蓄積がだいぶありますよ。対角線上に思い切って三沢が若さで相手を送り出しました。そして1回転して一度立ちます。さあ三沢が打ちまくる、ドロップキック一発ではいきません。この辺り若さで 2,3 発欲しいところですね。そうですね、今の一発ではちょっとね、お客さんもそれを規制した期待していたんでありましょうか。いやいや声がなくなってまいりました。三沢には三沢らしいいわゆる空中殺法、それも連続殺法を期待しております。思い切って抱え投げでを見せる。そして今度は背中を落とします。これはいいですね、ねえ、いい技です。マイキー井上選手のあの体勢から行くサンセットフリップという技がありますが、先輩の技をやや盗んだ感じのあります三沢です。さあ三沢がどういう技を見せるか。しかし右手が腰に回っているマイキーの上、さあ若さで相手を打ちまくる、もう一手取りました。もう一回相手の位置を考えてフライングボディアタック、うまい、これはうまい、相手の目をかく乱しましたね、非常に思い切った攻撃ですね、
まあ、あの結局ピンホールには繋がりませんけれども、はい、攻撃 の, あの中でのショットとして非常にいいですね。ミサーミサールベテランを相手に押せ押せムードになってまいりました。さあ若さが爆発いたします。しかしもう一回フライングボディアタック、距離を誤りました。見事マイティーの上のこの鋭い目、素晴らしいタイミング、左の膝をがっちりと相手の胃袋のあたりに突き出しました。そこに勢いがありましたので、これは息の根が止まりそうだ。ミサーミサール、動きが完全に止まりました。さすがにベテラン、そして両方の肩に乗せてエアプレンスピーカー、心臓を破りに行きました。心臓を破りに行きます。そして得意のサンセットフリップを畳みかけて、ここでちょっとおっと、ミサーがここの若さでしょう、一発は返しました。一発は返しました。いやー、よくやってますね。本来ならあそこでフィニッシュですがね、うん、もうダメかと思いました。はい、さあマイティーの上が連続してドロップキックを打ちます。跳躍力も負けておりません。いやマイティーの上です。完全に顎に引っ越しましたね。そうですね、ミサーが苦しそうだ。仰向けに倒れています。さあ右にカウントが入るかどうか、やや若さを暴露してまいりました。ミサーミスワール、あの振り返り球のフライングボディアタックで仕留めようと思ったんですがね。そうですね、惜しいねところでね、読まれましたね、はい、さあ見事に冷静に試合の流れを見ておりますマイティ井上。さあ井上が果敢に攻める。井上がブレンバッターロープ越し、しかし後ろに回って、今度は回転にエビ固め、ローリングクラッシュホールド、さらにしかしこれを1回転させてまとめました。ローリングクラッシュホールドの切り返し、一旦は三沢が体をブリッジして、もう一回回転エビ固めを見せようとしたんですが、さらにそれを上回るスピードで1回転しました。マイティ井上であります。もうあそこでね、あの三沢選手によくあれだけの気力が残ってたと感心したんですが、やっぱり切り返されましたね。そうですね、結局は11分17秒、ベテランマイティ井上が三沢ミツアールを一周した試合でございました。しかしなかなかベテランと新鋭の対決、見応えのある一戦でしたね。はい、とても面白い一戦でしたよね。はい、三沢選手の今後の精進を期待したいと思います。そしてベテランのマイティ井上、なんとか NWA インターナショナルジュニアヘビー級のベルトをぜひ巻いてもらいたいものであります。最後までご視聴誠にありがとうございました。高評価、チャンネル登録よろしくお願い申し上げます。大変励みになります。またご質問等はコメント欄にて残しておいてください。はい、ありがとうございました。